はい、それでは今回は、Facebook でですね、どういうふうに友達を申請していくのかいうことをお話ししていきたいと思います。まずはですね、Facebook で、友達申請をしていくにあたって、2つ、方法があります。まずはですね、こちらのところで、例えば、東京でしたらね、東京、検索をしまして、東京でね、アポを入れるという方であれば、東京でね、住んでいないとですね、基本的には意味がないという部分になりますんで、こんな感じですね、東京で検索していただくと、東京のね、割とグループがあると思います。で、その中にですね、Facebook ページというのはなかなか使えないので、Facebook グループというところを押しましょう。ちょっとですね、スマホとか、タブレットだと少し表示が違うかもしれませんけれども、基本的には東京ってやって、グループっていうとこ必ずありますんで、グループっていうとこを押していただくと、こんな感じですね。東京でキーワードがヒットするところで、グループというところがありますんで、グループがありますよね。例えば、この東京開催異業種大規模交流会ってありますね。で、これをクリックしてもらうと、ここにですね、グループのメンバーが1の何人ってありますよね。これ1700人いるってことですね、このグループには。で、これをクリックしてもらうと、このようにですね、メンバーがブワーッと出てきます。なので、この人たちに友達申請をしていくということですね。で、友達申請をしてきて、で、帰ってきたら、ファーストメッセージをね、送っていくっていうような感じで、やっていきます。で、2個って言ったんですけど、もう1つがですね、トップページに戻っていただいて、Facebook のですね、ここですね、ここに友達を検索っていうのがありますね。この友達を検索っていうと、この知り合いかもっていうのが出てきます。で、知り合いかもっていうところで、知り合いの人をどんどんをやっていくと。で、知り合いかもっていう人はですね、基本的に何がいいのかっていうと、その人、もうすでにですね、この人は、私の今の友達の友達とか、でもう、一回つながってる人なんですね。間に一人もういるパターンなんですね。だから、割と、向こう側は友達された側は、知り合いの友達が、共通の友達がね、いるってなって、で、割と承認してくれる可能性が非常に高いです。なので、この知り合いから探すっていうのも、すごく有効的な術ですので、知り合いからですね、探してみると。この2点で基本的には友達申請をしていってください。それでですね、2点って言ったんですけども、もう1個、やり方があって、すっごい単純なやり方なんですけども、権力をね、その道の、プロとか、例えば、孫正義とかね、起業とか独立の見込み客を探したいのであれば、孫正義とか、検索すると、孫正義のね、ページじゃなくて、普通の個人ページあると思うんですね。で、こういう個人ページの、単純に、この人が友達になってる人を友達にしていく。この人に興味がある人が友達になってるわけですから、そう、影響力のある人にくっついてる人を、友達申請していくっていうパターンですね。あとは、今はね、これ、孫正義さんの友達になってる人なんで、これは友達になってるってことは、申請して、孫さんが承認したっていう人たちですから、ちょっと狭いですね。そういう場合は、タイムラインに行ってもらって、こういうふうにね、孫正義さんの投稿にいいねしてる人を狙うっていうね。その影響力のある人に対していいねしてるってことは、興味があるってことですかね。この人たちも完全に、見込みのね、お客さんですっていうことですね。こんな感じで、まとめると、一つが、グループの人たちに、
アクセスしていくと、まあ、グループでね、まあ、そもそも興味があるっていうカテゴリーの Facebook グループの中の人たちをやっていく。もう一つは、ある特定のね、こういうそのジャンルの影響力のある人の友達に友達申請していくパターンですね。で、もう一つが、先ほども言いましたけども、ここのね、友達検索っていうところで、まあ、知り合いかもっていうところをね、確実に狙っていくパターン。まあ、その3つで、やっていってほしいなと思います。それでは今回も、こちらで、動画以上になります。